行機おじさんの自信作、模擬飛行機が野生のリスにハイジャックされた。おじさんが模擬飛行機をテストフライトする前にうっかり忘れ物をしてしまい、車に忘れ物を取りに行っていた。その隙に現れた野生のリスが模擬飛行機にとことこと近づき、操縦席に乗り込み、そのまま空へ離陸した。おじさんは慌てて追いかけるが、自慢の模擬飛行機はリスの操縦により暴走しており、見上げるか追いかけるしかできない。その後、草むらに不時着したため、全速力で駆けつけるが、逃げ足の速いリスは捕まる前に逃走した。